を求めていることがすぐにわかるお母さん。私たちも皆様のニーズを的確に捉え、最良のご提案。ロシアのラブロフ外相と会談。北方領土での共同経済活動の早期実現に向け作業を進めることで一致しました。また5月に行われる予定の首脳会談に先立ち、来月21日に日本で再び外相会談を行うことでも合意しました。